こんにちは、ナインティエソーの鈴木慎吾です。VCC の、本日4回目というところで、今日はちょっとロスター春日部フットサル場に来ております。なんとここに、ヴィンテージのサッカーグッズがいっぱいある、お店があるというところで、来たんですが、まあ正直一回僕は来たことあるんですけど、かなり面白いアイテムがいっぱいあるので、ちょっと見ていこうかなと思います。フットサル場がありまして、ちょっとあそこに見えますでしょうか。コンパクトな建物があるんですけれども、あそこの中に、サッカー好きが泣いて喜びそうなもアイテムがいっぱいあるというところで、行ってみたいと思います。お、タツ、お疲れ様ですということで、春日部にあるロスターさんにお邪魔しております。かなりコンパクトな感じなんですが、ギュッと詰まってて、いろんな欲を刺激されるようなものがいっぱいあるんですけど、ここで、ロスターの、タツくんを紹介したいと思います。タツくんです。お願いします。ちょっとね、緊張してるんですけど軽く自己紹介だけ。はい、いける。一ノ瀬立つ人って言います。でもうみんなから立つって呼ばれてるので今紹介されましたお願いしますで一応経歴というか、このヴィンテージのサッカーのお店を始めたなんか経緯みたいなのって何かあったんですか。まあ、もともとは古着業界で働いてたんですけど、たまたまここのオーナーのフットサル場のオーナーと知り合いで、前任の方がいなくなった時にこう頼まれてやってから、まあ、ちょっと自分もともとサッカー古着好きだったので、そういうのちょろちょろこうレジ裏じゃないですけど置いてって、それがスタートみたいな感じです。古着に業界に、まあ、いたっちゃいたんですけど、多分サッカーが好きすぎてここにたどり着いたという感じので、結構僕ちょっとフレンドリーに話してるんですけど、まあ、僕の友達の、仲のいい友達というところで、ちょっと今回はかなりラフにやらせていただこうかなと、はいはい、思っております。今回、まあ、時期的にも、まあ、T シャツがかなりいっぱいあって面白いなと思ってて、でちょっと後ろに見てもらうと分かるんですけど、サッカーのユニフォームも、これ減っちゃったんだよね。結構、ね、そうですね、だいぶ結構売れて減ってしまったって、まあ、今結構ね人気なので、まあ、売れて減ってしまってるというところなんで、ちょっとユニフォームから見ていこうかなと思います。ファンブロのマンチェスター・ユナイテッドのフリースですね。ちょっとサイズが M なんですけど、合う方はめっちゃいいんじゃないかな。ユナイテッドアイテムが結構多いなっていうイメージが、ね、なんかね、この辺も結構ファンブロのユナイテッドとか結構あったりして、シャカシャカとか、マンユーの、はい、スポンサードというかアンブロって90年代2000年初めぐらいまで、やっぱこの時のユナイテッドが一番そのファッションの観点からでも、まあ、やっぱかっこいいのかなっていうのがすごく思います。これはいつの、めっちゃかっこいい、すごい、96年、アベイ、アウェイ、アウェイ、アウェイ、これとかめちゃめちゃかっこいいです。普通に着れそう、かっこいいですね。これレスター、レスター、これ割と、まあ、新しめで、はい、これかっこいいな。ミラクルレスターの時の、ミラクル、あの岡崎がいた時だ。じゃあ岡崎選手、かっこいいですね。これはオリジナル、これはオリジナルであるのかな。アディダスで、そうですね、出してますね。新しくないですか。すげえ、ブリントってやばくないですか。個人的に一番こういうのが好きで、うん、あ、確かにね、なんかそういうアイテムが結構いっぱいあったので、これもかっこいいね。これは何なんだろう、ちょっと僕わかんないんですけど、カンチェロスキス、これエバートンの、エバートン、このボタンとかめっちゃ可愛くないですか。やばいっすね、なんかスキッパーみたいな、うん、かわいい。昔のね、なんかサンプドリアとかに紐があったり、へ、ね、これかわいいね。これは何、
あ、これは個人的に好きな選手で、うん、ケジュマンって、はいはいはい、昔チェルシーとかにいた、うんうん、でこれはもう晩年で中国移籍した、うん、その時のユニフォームマニアだね確かにアイテムがマニアですね。これも可愛いです。結構もうこれもパンデフって選手好きなのでじゃあどっちかっていうと選手縛りなのチームじゃなくて、へえ。渋、これも渋い。僕これ好きで僕持ってるんですけど、バレンシア。これ誰だ、これビセンテ。ビセンテ渋いなこの時のねユニフォームはめちゃめちゃかっこいい。日本の企業ロゴが入ってる中で一番かっこいいんじゃないかな、このトヨタの。これめちゃめちゃかっこいいです。やっぱ埼玉なので。あ、なるほど。やっぱこれは、あ、いいですね。浦和レッズ小野伸二さんです。伸二さんですね、はい、この時のねレッズのユニフォームもボーダフォンでユナイテッドと一緒やんみたいなですよね。そうですね。ユニフォームも少なくなったとはいえかなり、しかもなんか普通にスタイリングで着れそうなものが結構。これもやばいね。こうじゃ、こうじゃないですか。後ろやべえっすねやべえっすね。やばいっす、やばいっす。これはファンアイテムみたいな感じなのかな、リアルだと思いますね。ね、プラクティスで着るような。でもめちゃめちゃ綺麗だし、状態もいいし。プリントがやっぱこの時代のやつって結構プリントというかワッペンですね。あ、そうですね。はい、独特な感じで、あと番号、名前もかなり面白いですね。ちなみになんかキャップが結構いっぱいあって、サッカーのキャップってあんまり見たことないなと思ってるんですけど、インテル、ユベントス、ミラン、ミランの帽子めちゃめちゃかっこいいじゃん。これ確かにかっこよくないですか、ね、やっぱね、野球とか多い中ミランのキャップをかぶるってなかなか渋いっすね。これも全部ヨーロッパ。そうですね。でもこの辺とか普通になんかこれのこと FC ケルンの、ケルンのケルン、めちゃめちゃ古そうなやつ。めちゃめちゃ古そうですけど普通に可愛いっすね。これも渋いっす、パルマ。やばで、ちなみに僕の後ろにはモフリーノさんがいてちょっと気づかずにすいませんってところなんですけど、で僕個人的に今めちゃめちゃかっこいいなと思ってたのがこのトラックパンツですね、アンブロの。これブラジル代表かな。そうですね、はい。このアンブロのブルーのこれはなかなか渋いなって、このセットアップで下にロナウドの T シャツを着ててるっていうところがまた立つのサッカー愛を感じるなと思うんですけど、じゃあちょっと上物系もあるのでちょっと見ていきたいなと。やっぱユナイテッド多いっすね。これもやっぱ面白い作りっすよね。ジップ開けてここが、これって何なんだろう。俺も本当にもう大体写真とか昔見ると、うん、もう大体ベッカムとかがなんかもう本当トレーニングのできてる感じ、はい、めちゃめちゃかっこいいっすね。これもしかもここ絞れちゃうんで今っぽく着れるっちゃ着れるっすね。かわいい帽子、ここのラインもかわいいっすね。面白い。なんか古着屋着たって感じもしません、この座って見る感じで。確かに確かにそうですね。ドルトムント、もうおそらくもう94年とかそのあたりだと思うんですけど、ちょっとねブルゾンっぽい感じで普通に着れそう。かわいい、これかっこいい。これイングランド。そうですね。これ結構シンプルに着れそうだなっていう感じがすごいするっすね。かわいいっす。ユベントスのこれかっこいいね。カッパ。これも渋いっすね。サイズもいいし、肩の落ち方もラグランでめっちゃいいっすね。背中こんな感じで。これも結構古い。そうですね。もうカッパ時代、やっぱ90年代ぐらい、ね。90年代だ。いやばい、カメラマンさんもうなるっていうセットですね。この辺は4着ぐらいセットアップ、あ、セットアップ、セットアップです。やばいっすセットアップで、販売しております。あ、これは渋い。これも90年代。そうですね、イタリア代表、イタリア代表。これ出ましたね。これセットアップっすよ。やばいっすね。どうしよう。そうですね
ジップも完璧に生きてますね。確かよくあるじゃないですか、ジップ死んじゃってる。そうですね。うわ、でかカッパのマーク、これかっこいいっすね。かっこいいっすよね。これね、多分めっちゃアイテムあるんですよ。そうなんです。結構気にないっすよ。そうなんです。大丈夫っすか。これは何なの、トヨタカップ。あ、これはすごいな。しかもアヤックスとグレミオ。グレミオ、いやこれとか結構レアじゃないですか。スタッフジャンパーっすか。スタッフジャンパーっす。いやーこれは結構かっこいいっすよ。これね、僕色黒だったら欲しかったっす。めっちゃ熱いっすよ、はい。このロゴ入ってるのかっこよくないですか。チームの95年っすね。国立のロゴも入ってる。めちゃめちゃいい。熱いな。タツすごいね。なかなかでもこんだけ集まってるの日本はそんなないと思うけどな。これもかっこいいっすね。これ今の時期とかめちゃめちゃライトに着れるっすね。この辺はなんかスウェット系なのかな。そうですね。これとかも普通に可愛いね。バイエルンのスウェットっすね。大きさもめちゃめちゃいいですよ ね。いい感じ。こういうのも意外と可愛いけどね。これは誰の、うん、これカンチェロスキス前のたまにこういうロッカー系のこれの別の選手バージョンとかもあるんですけど、本当ファン用のやつだと思うんですけど、まあ、しかもジャージーズでボディが結構いい面白いファッションとしてかわいいです。で、T シャツが結構面白い T シャツがかなりありましていきなりすごいのはあるっすけど、見ます。行きましょう。ゾノとあのギシラオウ。熱い。これオフィシャルかな。まあ、あのラオウ、ニシンラオウの懸賞品みたいなやつ、ね、懸賞品みたいな、まあ、ボスジャンみたいな。確かになかなか、しかもかなり状態は当たり、いいっすね。僕ね、前見に来てちょっと気になって買いたいなって思ってるのはこのデルピエロ T シャツ。やばい。おぉやばい。メンズがうなってますね。やばいですね。かなりあのお宝探し感で来るとめちゃめちゃ面白いと思います。まあ、ブートなんですけど、まあ、ベッカムですね。まあ、ちなみにちょっと今日サッカーのネタできてるんですけど、ちょっとロットマンなんです。ここは気にしないでいただきたいです。ちょっと突っ込みたいだったところなんですけど、はい、あえて、はい、後で着替えるっすね、サッカーで。これベッカムのブートティーっすね。これはオフィシャルアンブロのカントナーですね。あ、カントナー。カントナーティーです。カントナー。あと、リバプール好きには、これ、優勝ティーかな。そうですね。イスタンブール。イスタンブールの CL。これは結構、ファンの人は、いやたまんない気がするっすね。もうたまんないですよ、はい、ブートだけど好きだな。マジだよ。なんか映画とか音楽とかアニメとかのヴィンテージの T シャツがまあ流行ってるじゃないですか。そろそろこっち系も来るんじゃないかなと。そうか、はい、これディアドラの T シャツでバッチョッティですね。これ普通にフロントとかめちゃめちゃおしゃれです。これタツのチョイスとしてはどういうチョイスなんですか。これはタイのなんかヤバい人のアカウントみたいなのがあって、こういう系をめちゃめちゃ置いてる、うんうん、そのインスタがすごいかっこよくて、やっぱこういう系集めちゃいたくなっちゃいましたね。まあ、選手を前面に出してるやつ ね、まあ、正直こう売れるかって言ったら分かんないんですけど。いや売れるよそう、売れる売れる。自分的に好きですね。かっこいい。面白い、こういうのも面白いけどね。ミランのいつのやつだね。え、ライカルディオ94年か。これはね、なかなか古いですね。これは94年ですね。これも、フランス代表優勝した時のやつかな。これ98。こういうのもなんかいっぱいあるんだね。こうなんかちょっと選手がいっぱい、ね、イベントス95年っすね。デシャン、デルピエロ、こいつなんだっけ、ラバネッリ。ラバネッリ、ラバネッリ
なんか大丈夫ですかね、今日飲み屋の会話みたいになってるんですけどみんな一杯一人でなんじゃないかって。これオフィシャル？あ、そうです、これはオフィシャルのギグス。これはかっこいいですね。やっぱロットマンじゃなくてギグスですかね確かに、はい、これでもこういうの普通にさらっと着てたら、いやー、素敵ですね。これブートなんですけど、なんかちょっと昔のなんかデザイナーブランド、デザイナーズとかやってそうな、なんかついてる。リアルなピアスがついてる。なかなか面白い。これはパパン。これパパンですね。パパンティーですね。パパンティー。これはマンチーニ。マンチーニ。出ました、マンチーニ。マンチーニ T シャツ。まあ、皆さんは、まあ、今だったら監督でお話ししてかもしれませんが、はい、名選手、名選手ですね。やっぱ90年代が多いのかな、立つのところは ね、 ね、こっちもオリジナルゾーン。そうですね、これはイタリア代表のホットピースね。2002とか2とか62か6ぐらいですかね、優勝した時じゃないですか。違いますか。あ、そうですね、2006ですかね。タピタのやつですね。こういうのも普通に着れちゃいそうな。あ、かわいい。いいですね。これはこれに着てくれちゃう。これも、あ、ベッカムとバティ。バティ。へぇ。2002。札幌。おぉ。イングランドだ、アルゼンチン戦のプロモーションティーみたいな感じですかね。あ、これもかっこいいな。これかっこいいっすね。これは CL の。やばいっすね、これ。ね、これ熱いっすね。これ熱いっす。あの、バレンシア好きですね。バレンシア。これめちゃめちゃかっこいいっすね。やべえ、現金持ってくれよかった。ちなみに、ロスタさん、あの、現金のみのお願いしたいと思いますね。お気をつけくださいませ。あ、これかっこいい。あ、これかっこいいですね。ね、アヤックスイベント、これかっこいいじゃないですか。プリントがもうかっこいいですね。ね、プリントのデザインがめちゃめちゃかっこいいですね。1996年ですね。これ普通に着れません？いや素敵っすよね。でもこのデザインって今若い子も好きなんじゃないですか。こういうこのフォトティーめちゃめちゃかっこいい。 M だけど結構でかいっす。でかい、かわいい。あーなんかでもこれ一個一個全部違ったんだ、今まで見てたやつ。そうですそうです。チーム同じ大会のとかは、こういうのって日本にはあんま入ってこないよね。そうですね、現地で買ってるのかな。うん、なんかそのやった地区のなんかこういうパリでやるとこういうのが入ってたりするんですね。フェルトが入ってきて、これは多分オフィシャルかなと思うんですけど。来ました、フェルト。かっこいいです、フェルト。ただただかっこいい。確かに。あー、でも個人的には僕こういうのが好きですね。あー、かっこいい。1970年の試合を最後ブラジル、そうですね、イタリア。アンブロのロゴがここにピッと入ってるのがかわいいですね。こういうのもなんか昔こういうのってなんかバスケとかでこの絵ありましたよね。 あったっす ね、なんか面白いなと思って。あ、これ柄物系ですね。柄物、あ、まあ、これとかもなかなかすごい。なかなかなんですよ。そうですか。このタグのやつは大体、うん、まあ、もう90年代の90年代のタグ。へー、シニオリ。この FSM っていうのがなんかあれなの？多分そのリーグのリーグのロゴ、ロゴですね。NBA みたいな。NBA みたいな。面白い。あ、2002年のアルゼンチン。これは多分ブルートなんです。コリアジャパン。そうですね。面白いな。切りないっすね。切りないっす。なんかね、個人的にやっぱなんかこういうのに惹かれちゃうんですよね。なんかちょっとデザインとして可愛いなって。あ、めちゃめちゃいいですね。あ、いや、後ろいいっすね。可愛い。しかもオリジナルちゃんと、そうですね、フランス大会のロゴがついてます、はい、これ可愛いっす、ね、めっちゃいいっすね。これもチャンピオンズ T シャツ、ドルトムント。ドルトムントの。これもオフィシャルなの。これも可愛いっすね。あ、うん、素敵っすね。なんかサッカーで選手のあれがめっちゃ入ってるの、ちょっと抵抗あるみたいな人でも、うん、こういうちょっとロゴチックな感じだとかなり
可愛いかなと。ロゴが可愛いっすよね、やっぱ海外のサッカーエンブレムとか。意外となんかこういうのは個人的にはさらっと着て可愛い、はい、ナイキですかね。シンプルなんですけど、うん、いいですね、意外とさらっと着てっても可愛いかなと。この辺りから、まあ、そのサッカーユニの、まあ、ルーキーみたいなものは入っててもいいかもしれないですね。そうですね、まあ、ロゴだけとかね、はい、このサプライヤーがバンと入ってる方が着やすいのかなとは思います。まずこれもう永遠と、多分菊池さんがね一人で喋って終わるパターン。僕はちょっとあんまり喋れなくて。なんだこれ、前編後編でもいいっすね。前編後編ね。まだあるんですよ、こっち。J リーグになるんですよ。4試合連続ハットトリックの時ね。普通に切れちゃうんじゃないかなって。完全にブートだと思うんですけど、これは第5ローカって。全部かっこいいっていう、はい、物欲を刺激されますよね。